え、何？嘘。ご利用のお客様は左上の両花線視線のボタンを押してから指先を押してください。両花線視線ご利用のお客様は左上の両花線視線のボタンを押してから指先を押して領ください。収書が必要なありがとうございます。お取り忘れにご注意ください。